度最後にというか、魚愛の世界もう一度みんなでさ、よろしくお願いします。じゃあ皆さん外向いて、魚愛今です。土地をちょっとずつつぼめながら広げて、魚愛、魚愛でできてます。逃げないでください皆さん。口をね一緒に歌いたくてちょっと対面させていただきます。私もでしたね。ね踊るアホに見るアホというのがありますけれども、踊るアホでお願いします。偶然にも私の母、そして稲葉先生のお母様、奄美大島の出身なんですね。はい、皆さん奄美大島ご存知ですか？沖縄よりちょっと上にある島なんですけれども、そこの800年ぐらいって言われてるのは推定ですけれどもね、一つ神歌があります。ティダヌウティマグレブシと言います。ティダというのは太陽の意味なんですけれども、ティダヌウティマグレ、それは太陽の落ちる時なので夕暮れ時です。その時一羽の鳥、カラスなんですけれども、歌の中ではトゥリンというふうに言います。一羽のカラスがカーカーと鳴きました。するとなんだか私ちょっと腎臓がおかしいのかしら、不安な気持ちになっちゃったの。私もしくは私の愛するあの人に何かあるのかしらというのが1番の歌詞の意味になります。そして2番には時を読む女性、ちょっと未来のことが見えちゃうような女性、もしかしたらあなたもそうかしら、ね、女性にはそういう力が本来備わっているように思いますけれども、そういう女性のところに質問に伺います。何かあるんでしょうかと。しかしその女性はあなたにもあなたの愛するみんなにも何も起きないよ、いつも通りニコニコ笑ってたらいいよと言ってくれましたというのが2番の歌詞の意味になります。そこでその歌を私らから歌わせていただいたんですけれども、皆さんのこの声でね盛り上げていただきたいと思っております。ここでちょっとゆっくり一つずつ練習してみたいと思うんですが、まずは最初は自然の音、まあ奄美大島なので波の音、風の音、森の音、せせらぎの音、葉っぱが揺れる音、この大風呂敷の布の何ですか、このお飾り、これが揺れる音、もしくは東京タワーが揺れる音、その後にグラウンド、地面の音、響きがきます。うーの音です。さあ音をお願いします。うー、男性は気持ちいいかと思うんですけれども、女性でちょっと低いと思われる方は一応のターブ上でも皆さん声を出して高い方と低い方がありますので、どちらにも出しやすいと。そしてさらには先ほど皆さんでやりまして、これをうわーいに変えていってもいいかと思います。人々が生活する音ですね。
動きもつけてみましょうか。お腹のところに丸いボールがあるようなイメージで、優しく優しく撫でてあげます。そして島の歌声が聞こえてきます。もうここからはノーマイクで行いますので、皆さんよろしくお願いします。